さんこんばんは。フワンジャパンです。今日は先日に続き、XP システムと RP システムの、知ったかぶり解説をしていこうと思います。ご一緒するのは今日も C さんです。こんばんは C です。 RP システムを教えてもらえると聞いてやってきました。どうぞよろしくお願いいたします。そんなに詳しいわけではないんですけれども、知ったかぶりで解説っぽくしていきたいと思います。XP システムはエクスペリエンスっていうタイトルの元なんですけれども、頭に E をつけてエクスペリエンスっていう、単語ですね。知識や技能を得るために体験することというのを語源にしているものと思っています。ホームページやモッドのページ、ヘルプページなどありますが、日本語で解説されたページがあまりなく、翻訳してみたページから読み取れる範囲で解説していきたいと思います。昔ラストに実は XP システムとか XP コインシステムっていうのもあったらしいんですが、それとは無関係です。この間も表示したこれなんですけれど、ちょっと遅れますかね。ホームページ、モッドのホームページを翻訳したものです。XP システムっていうのは簡単に言うと経験値です。はい。さまざまな行動をするともらえる XP ポイントをステータスとスキルに割り振って自分の能力を上げたり収集物の数を増やしたりすることができます。まずはステータスとスキルの内容を説明します。はい。はい。で、ステータスがここに書いてある、よいしょ、メンタリティ、器用さ、器用さ、体力、キャプテンシー、武器っていう風に訳されるんですけれども、はい、メンタリティっていうのは研究費の削減ができる。具体的に言うと、リサーチするスクラップの数がどんどん少なくなっていくと。で、レベル10っていうところまで行くとほとんどゼロになるという。一応スクラップは準備しておかなくちゃいけないんだけど、減らずに覚えられることらしいです。クリティカルヒットとかダメージがアップするっていうのはちょっと体感できないかもという感じですね。次ですね、デクステビなんとかしデクスは器用さらしいです。器用さ、ブロックチャンスかわす、アーマーダメージの削減、馬のスピードブースト、オートスピードブースト、加速ブースト、燃料費削減チャンスで、具体的に言うとダメージブロック回避が壊れ性能のため、戦闘するならこれを上げといた方がいいでしょうと。防御能力と、次の力のマイトの両方をレベル10にすると、アタックヘリに遮蔽物なしで勝てるぐらい硬くなると。すごいね。これ戦闘するときはこれにしといた方がいいかもしれないですね。次がマイト、力ですね。体力の増加、近接ダメージを増やす、最大なんとかの増加なんとか言うな最大なんとか乾きの増加、出血の減少、放射線の減少、耐熱性耐寒性の向上、だいたい体が強くなるということですね。出血低下、温度耐性、HP が、フィジカルが強化される、相当強くなる。これにさらにお茶を飲むと結構むちゃくちゃ強くなるらしい。HP が240になる。HP って普通いくらなんですかね。100？普通は100ですね。ですね。そうですね。これが
2.4 倍になるっていうことですね。あ、次はキャプテンシーですね。はい。キャプテンシーっていうのはこれがなんかちょっとよく具体的によくわからないんですが、他のチームメンバーのスキルを向上させるっていうらしいです。だからこれスキルなのかステータスなのかちょっとわかんないんですけど、翻訳するとスキルを向上させるっていう風に書いてあるので、下のスキルを上げるのかなっていう。で最後にウェポンディ、武器ですね。武器が強くなる。ちょっと説明もうちょっとして。コンディションダメージ軽減チャンス。コンディションダメージ、これは多分風化っていうか劣化、傷むのが遅くなるってことですかね。ハンドツール、パワーツール、近接武器、発射物の武器、グリップあたりの最大弾薬数の増加、弾が装填できる弾の数が増加するとか、傷みづらくなるとか。ちょっと具体的に見てくれた方の話によると、割にサイズが増えるはずなんだけれども、ちょっと不安定でいまいちよくわからないかもしれないという話をしていただきました。ここまでが、XP システムの、ステータスの話でした。次ですね。ちょっとスキルの話をしますね。スキルというのは、ウッドカッター、木こりですね。スミシーっていうのは精錬とかする時の人なんですかね。あとマイナーは鉱石を掘る。狩猟採集は、キノコとかかぼちゃを取る人。ハンターはハンターですね。フィッシャーは釣り、魚釣り。クラフター、まあものづくりですか、クラフト。フレーマーがそうですね、はいでフレーマーは大工さんですね。メディックはお医者さん。スカベンジャーは、探検家というか、あとテイマーというのがあります。テイマーは動物を、これはまだ多分ペットのモッドを連携していうようなので、それを入れてもらわないと使えないかもしれないですね。なんか元々公式としてもペットが、ペットがペットになるって変ですけど、動物がペットになるかもしれないみたいな発表もあったので、それを何でしょうか。まあ、モッドを入れてももちろんモッドがありますからね、今ペットになるもそれのこともできるんでしょうかね。で実は今説明したスキルですね、行使すると XP がたまるということなんですね。全部木を切っても物を作っても、動物は殺してもなかったかな、あったかな何かの採取になるんでしょうかね、それは。そうですね。物を拾っても、落ちている石を拾っても上がってましたので、なんか大体これをやると、この辺のことをやると上がると思ってもらって大丈夫だと思います。そしてですね、これもちょっと具体的にこうやっていただいた方の話をちょっと一つずつやってみましょうかね。ウッドカッター木こりさんですね。木材採集量の増加、ボーナスの増加、リンゴのチャンスですね。リンゴこれもらえるんですよね。ウッドカッターにしてると木の採集量が増える、木を叩いてるとリンゴもらえる、そのままですね。スミシーは精錬ですね、多分ね。これ焼いてると増えるっていうことなんですかね、ちょっと。そういう感じなのかな感じですね、具体的にも。そうですね。マイナーさんは石を掘ってると量が増えたり、燃料消費の削減防止、ライト棒の燃料が少し
うん、るってことかもしれないですね。鉱石は採取量が増える。で、金属鉱石からメタルフラグメントが手に入ったりとかする。P 出てきますね、掘ってると。はい。ほうほう。で、読めない人。狩猟採集ですかね。植物採取の増加より多くのシードチャンス。種が増えるんですね。ランダムアイテムのチャンス。私、このランダムアイテムちょっとまだもらってないんですけど、たまに、バケツやスクラップがもらえるらしいですね、たまに。スクラップもらえるのちょっといいかもしれない。ハンターさんは採集の増加、ボーナスの増加、野生動物のダメージチャンスの増加、野生生物の夜間ダメージブースト。野生動物のダメージが増加する。野生動物から取得できるリソースが増加する。これもいいですね、なんか。最初の頃の低質燃料を取るのに。そうですね。それで、ナイトブーストって今あったんですけど、全般的にこのスキルは、ナイトブーストがあるかもしれないです。っていうのはちょっと私、まだ鉱石しかチェックしてないんですけど、ちょっぴり増えます。ポイント、XP ポイントもちょっと、採取量じゃないね、XP ポイントがちょっと増えます。ちょっと気持ちいい。だから暗いうちに木を切るなら暗いうちに切った方がいい。でも見えないですもんね。ライトつけてやれば暗い方がいっぱいもらえます。グーサバの夜は長いですからね。これ例えばですね、このスラ XPA なんとかスキルのマイナーを選択しているところで、この木を切ったりすると、それとあとはそのスキルとしてウッドカッターを選択している状態で木を切るのとは違うものなんですか？違います。はい、違います。量違います。はい。もらえるポイントは変わらないです。ポイントは変わらないです。もらえる実際に出る木とか石とかの量は増えるけど、スピーポイントのは増減しないと思ってます。私は。多分この間やった時はそうでした。意外と結構まとめたつもりでも抜けがありますね。まあいいですよ。次フィッシャーですね。振り返らないです。ちょっと振り返るの早いですか。次ね、フィッシャーですね。フィッシャーさんは釣った魚が増えると。アイテムの増加、酸素ボンベの使用量の減少、いいですね。酸素時間の減少。これはフィッシャーっていうか、アマさんにもこれはいいですね。アイテムもなんかいろんなアイテム釣りで出るからそれが増えるってことなんですかね。ゴミみたいなアイテムがそうですね。酸素タンクはちょっとこれいいかもしれないですね。あとゴミってほらお腹の中からカードとかちょっと出るじゃないですかね。スクラップね。次はこれクラフターか。クラフトはそのままですね。クラフト速度の低下、クラフトコストの削減、より良い、何これなんとか、ちょっと見えない。より良い状態。修理価値か。修理が早いのかしら。クラフトコストが減少してレベル10になると、アモやピストルアモをクラフトして解体する際、これはちょっと後にしましょう。半分戻ってくるって言ってましたよね。これがクラフターですかね。結構上の方にすると必要な量は、材料は必要だけれども、それが全部作ってもさらに半分戻ってくるっていう感じ。全部なくすのも結構大変って言ってるのもありましたけど、でもいいですよね。速度も上がって材料も少なくて済む。フレーマーは大工さん建築費の削減、
修理時間の短縮、修理費用の削減、これはそもそのままですね。メディックは制作時間の短縮、ミキシングテーブルのスピードが上がるんですね。よりなんとかなプレイヤーを復活させる、よりなん健康なね、より健康なプレイヤーを復活させる。より高い健康状態で負傷から回復する。ダウンした時とかにいっぱい戻るってことですかね。そういう意味に見えますね。いくつかの医療ツールからより多くの健康を得る。テーブルやツール、応対注射器、って戻るんですかね。これ多分メディックの人が誰かを戻してあげても戻るってことなんですかね。そうかもしれませんね。ちょっとまだ未検証でした。アベンジャーは、ドロップやクレートより多くの戦利品を獲得するチャンス、カスタムアイテムドロップのチャンス、科学者からより多くの戦利品のチャンス。これいいですね。そうですね。初期ドラム缶を割ってるものを集めてる時期はこれがいいかもしれないね。そうですね。最後テーマはまあ飼いならせるようになるのかな、というところですね。またこれ殺されたり自殺をすると少し XP ポイントが減ります。これはXP、今画面の下に出ているポイントがちょっと減るってことですね。今ね、これ消しますね。例えば今 XP が私だと514とかだったりするんですけれども、今510、レベルいくつの、フオンさんはレベル24の 4% で XP が114になるってことで、これ今レベル24まで残り1147なんだけど、これが1200になったりとかする。残り数が増える。なんかちょっと減りました。それでスキルの高さによってもらえる XP の量に変化はありませんが、さっき言いましたけど、木こりをするときは疎かった石掘りのときはマイナーにスキルを全振りした方が物資が多くもらえ、さらにボーナスアイテムの獲得もできるのでお得です。割り振り画面呼び出すコマンドを任意のキーにバインドしておくと便利だと思います。いいですね。XP ステータスとか、スピーヘルプとか、これ同じところが出るんですけど、私これショートカットに入れてるんですけど、この左側のマイステータストッププレイヤーズヘルプクローズ、マイステータスを押すと、行きました。ここで割り振り、ここでもできるんですけど、今全部クリアしてる状態で、ステータスポイント、見えるかな、ステータスポイントが24、ちっちゃいね、左上のプレイヤーディテールのところの上から1、2、3、4、6番目がステータスポイントなんですね。でその下がスキルポイント。この数値の分だけ割り振れる。この下のステータスとスキルに割り当てられます。今これ全然割り当ててない状態なんですけど、例えばメンタリティを上げ全フリーメンタリティにしようと思ったら、メンタリティのところの緑の矢印をクリックすると上がっていきます。ドラッグがあるのであれですけど、今レベル4までで、次が20なのであと10足りないっていうのそうですね。これで今ステータスポイントとステータスどこが減ったんですか？ステータスポイントが減ったんです。ステータスポイントが減ったんですか？でこれを2つに振り分けることとか3つに振り分けることもできるんですか？そうです。今まだ4残ってるんですけど、これを例えばマイト
イトは次までに必要なので、にも2つに割り当てられてまだ余ってるので X なんとかしにも割り当てられます。これで今全部振っちゃった状態ですね。ちっちゃくてごめんなさいね。スキルポイントも48あるので、例えばホットカッターに全部やるとレベル6の6まで上げられて6余ってる状態になるので、このままほっといてもいいし、もったいないなと思ったらここでメディックに上げ当てるとかいうこともできます。でセットはこの赤い丸い矢印のところでセットすることもできます。でですね、ここまた全部リセットして、ここのリセットはどこを押せばいいんですか？この緑の矢印があったところのさらに左にある赤い丸い矢印があると思うんですけど、これでこの1個ずつリセットできます。でさらに、このメニューの真ん中にステータスエフェクトって真ん中にあるんですけど、真ん中の上の真ん中にあるんですね。ここでリセットすることも可能なんですけど、多分ここでリセットすると、60分って出るんですよ。で多分この後に足したらこの後にでもできるな。なんかちょっとよくわかんないんですけど、60分間だけ上がるって感じですかね。あとはもうリセットみたいな。エフェクトってことなのかな。さらに上がってるよってことなのかな。よくわかんないんだな。60分がいまいち前からよくわかんない。これが割り振り画面です。もう XP システムだけ極めたい人はこういうちょこちょこやってもいいですし、こんなめんどくさくてやってらんないよっていう、そういうことに気を取られたくないっていう人はたまに思い出した時にまんべんなく上げていけばなんとなくまんべんなく上がるので、それでもいいかなって私は、上げることが目的になっちゃうとゲームがそういうゲームになっちゃうので、そういうの好きな人もいるだろうしね、なんですけど、好き好きでいいと思います。それで、グーサバでは毎月のマップワイプではXP はクリアされません。で今のところ2月と7月のフルワイプではクリアされる予定なので、それまでじっくり上げてもいいし、急いで上げて、あと他のことを楽しんでもいいと思います。ということで、この XP システムが入ったことによって最終量とかがガンと増えることが予想されると思うんですけれども、によって、グーサは開設以来5倍サーバーだったんですけれども、この XP システム導入に伴い当倍サーバーに戻ってます。だから何にもしないと当倍です。そういうところが XP システムの知ったかぶり解説だったんですけど、いかがでしょうか。何か答えられることがあれば質問答えます。でも大体分かりましたよ。分かりました。そうですか。概略的な感じですけどね。ちょっとよく分からなくて開きもしなかったんですけど、ちょっと開いてみようかなと思いました。そうですね。いろいろトッププレイヤーとかも見れますのでね。どうやったら見るんですか？この左側のマイステータスの下にトッププレイヤー、これ今ちょっとあまり見せない方がいいかなと思うので見せませんけど、これは自分で見てくださいね。ヘルプもあります。これ英語なんですけど、これがこう一歩ちょっと引いちゃう原因なのかなと思うんですけど、これ全部説明ここに全部書いてあります。実は今話したことが。ネイティブの人羨ましいですね、これね。何の苦労もしないで全部書いてありますね。この辺なんかもう何やらかんやってもう読む気もしませんね。アルファベットだとね。
そういうことですね。はい。わかりまというした。ところで XP システムの解説は終わりにしたいと思います。ありがとうございました。はい。ありがとうございどます。うしましょう。RP 少しやります？この間もやったけど。どうします？この前でもワンワン言ってたんでしたっけ？ワンワン？二重になってちょっと、たんでしたっけ？そうです、そうです。じゃあちょっとやりますか？ちょっとやりますかね。で、これ閉じて、RP システムっていうのはお金ですね。はい。です。NPC を倒すともらえる RP というコインでいいですよね。仮想通貨ですね、いわゆる。コインを使ってお買い物をするシステムです。チャット欄に/S と押すと、はい。RP ショップが開きます。ここに、一番上にアイテム、トランスファー、セルアイテム、クローズとあります。アイテムはこのさらに下にウェポンとかコンストラクションとかアイテムとかリソースとか RP で買うことができるとアイテムですね。でトランスファーっていうのは、あと名前が出ます。人のこの人たちに、と交換ができます。はい、プレゼントですかね。はい、例えば C さんに100、もう一気にポッていっちゃうんですね、押すと。私が今100プレゼントしました。なんか増えたかも。はい、ということがなんかいっぱい持ってる人は配りまくってもいいかもしれない。なるほどね。で、セルアイテムというのが、実際にゲームで使えないアイテムとか、あとはたくさん取れて余りがちなものを、これはグーさんの行為で、売ることができるようになってます。で、今持ってるものが多分インベントリーに今入ってるものがバーッと出ると思うんですけど、だいたいノーセルアイドルって、ノーセルこれ売れませんよっていうことなんですけども、今私が持ってるものだと1パック今1個持ってるんですけども、これセルっていう風になってるものが売れるので、セルって押すと何個売りますかってさらに出てくるので、1個しかないので1個でセルアイテム、1個押すと1個でいくらになりますよって左側に出るので、セルアイテムってやると売れてましたね。はい、誰かお金くれましたね、これ。誰か私が1000ほど渡し急に増えたからもう売れたのかと思ったらこれ木とかも売れるんでしたっけ？あ、そうですか。今木持ってないんですか？持ってなかったかな。持ってないな。木も売れたかもしれないですね。今のが/S のスキンショップ。あとデータプルベースも買えるようになったんですけど、はい。イージーをちょっと今全然買えないんですけどイージーが 5000RP ですね。ミディアムが1万、ハードが25000、エキスパートが5万。1000ぐらい送ったんですけど足りないですか？全然足りないです。ナイトメアが10万ですね。エキスパート5万ですね。全然もう1000とか2000とか持ってるヘナチョコはダメですね。使えないみたいですね。これを買うと、マップ上のどこかにレイラブルベースが出現してその人専用っていうことですよね、多分ね。素晴らしい。これ一回やってみよう、私。一回やってみたいですけどね。そうですね。一回やってみると分かりやすいかもしれないですね。私たち貧乏なんで、ちょっともうちょっと食べないといかんかもしれない。全然さっき私フオンさんにあげても今 RP6 しか残ってないですね。貧しい。貧しいですね。頑張って。これはどうやったらたまるんでしたっけ？ RP は。RP は NPC を倒すとたまります。ひたすらなんかこうしたらいいんですね。敵を倒す。そうですね。はい。いろんなところに行って敵を倒しまくってみてください。多分ゾンビでもたまるので、強い敵が苦手な人は
ゾンビを探して、これはマイニングとかじゃダメなんですか？木を切ったりとかじゃ。木を切ってはたまらないんですけど、その木を売ればたまる。なるほどなるほど。はずです。はい。RP も、毎月のマップワイプではクリアされませんけれども、2月と7月の予定のフルワイプではクリアされる予定です。これクリアの間隔がもしかするとちょっと短くなるかもしれないかもしないかもよくわからないですね。これね。あとはスキンショップか。RP を使って買えるスキンということで、スキンショップがあります。これは、ちょっと普通の、なんていうんだ、普通に買うスキンとはちょっと感覚が違っていて、まずスキンショップって打つとこのスキンショップメニューが出ます。例えばギターならギターで押すと、さらにそこでスキンを選ぶことができて、やることができます。で、今ちょっと私何持ってるんだろう。これはあれですね、公式で承認されてないギターも出ますね。そうですね、むしろされてないのが多いっていうか、されてない方が多いからでしょうね多分。なるほどなるほど。じゃあ人が作ったものがババババッと出てる感じなんでしょうか？そうですね、作ったもの、そうですね、作って販売されてないものもされてるものもどういう法則なのかわかんないですけど、全てでもないような気もするんですけど、大体出てるような気もしますよね。何か素敵なやつないかな。結構今メタルフェイスマスク見てるんですけど、153ページあるんですね。ほぼあるんじゃないかっていう。これって1個に18個あるのが153ページでしょ？そうですね。めちゃめちゃ計算機計算機。いや、なんで分かった音が2754個入ってますね。探しきれん。そうですね。ちょっとこれは探せないな。これ例えば探せるんですか？このラストマスクとかキラーなんとかとかいうのを検索すると出ますか？名前が分かると出るんでしょうか？違うのが来ちゃった。私余計なものを L に入れてたから L を押したらエクスペリエンスが出ちゃった。だからなんだろう。例えばなんだっけ、スチームでその登録した名前が出るんだったら、今日は私の壊しましたね。これショートカット気をつけないと上向いてやるわ。これ入れてもらっていいですか？このシードルスイートっていう綴りを入れてもらったら出るかもしれないので、これで検索できたら名前で引っ張ってこれますね。テキストして、いや全然フオンさんの名前でいいですよ。フオンさんも出してるんだから。スキンショップ。かわいい。なんかこう検索ができるといいんですけどね。出ない出ない。でも AK ってなんか反応してるけど、来た。でも違うな。AK を選べばでも出ないな。AK はあるよってことなのかな。そうかもですね。メタルフェイスマスクに戻す。どれでもいいや。色出してるやつを買いました。
直してくれてありがとう。それで今閉じて持ってる。今これフオンのメタルフェイスマスクを私持ってるんですが、うんうん。今買ったメタルフェイスマスクをアプライってやると、持ってたやつがぐるぐるになっちゃった。これ多分どうです？来た来た。これはスキンショップだけで割り当てられるスキンなので、修理台に持って行っても出てこないです。また自分のにも戻せると。こういうでスキンショップのスキンは売ることもできます。確か。飽きたら簡単に売ることができると思う。マイスキンの中の例えばこの変なやつとかセルってやればいいですかって出て、これちょっと待ってください。もう一回ね、今、RP いくら持ってるんだ。わかんないな。いいや。セルってやれば、セルナウってもうなくなっちゃって、50コイン戻ってくるのかな。多分、ようなことは3分以下かな。ちょっとよくわかんない。やることもできます。だから気に入らないやつが来ちゃったやつは、売ってもいいです。これ全部売っちゃっていいです。エッチなやつとか売っちゃっていいです。バンバン売っていきましょうかね。でね、次のスキンを試してみてください。そうですね。なるほどなるほど。スキンショップの説明はそんな感じですね。なるほどですね。多分そうですね。これもクリアされるのは2月と7月のフルワイプまでクリアされないと思います。クリアされると思いますというか。はい。なるほどなるほど。ということです。で、スキンショップの説明も終わりました。どうでしょう。ありがとうございます。長くなりましたかね、ちょっと。やっとなんか終わったって感じですね。いや素晴らしいですね。ちょっといろいろね難しいところもあったし、とっつきにくいところもあるから、そうですね。昔からラストそのなんていうんですか、バニラっていうんですかね、そういうのでやってる人はなかなか馴染みがない人だから、はい、とてもわかりやすかったと思います。ありがとうございました。何分知ったかぶりで解説のようなことをしてまいりましたけれども、勘違いや間違っていることなどあるかもしれません。ぜひご存知の方、コメント欄にてご指摘いただけると大変嬉しいです。チャンネル登録、グッドボタンなどいただけると今後の励みになります。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。